始まるよ始まるよ、もっともっと島根が始まるよ、始まるよ始まるよ、知りたいことばかり情報広場、もっともっと島根。今回のテーマはじゃん、情熱疾走中国総体です。始まり始まり、中国総体まであと22日、高校生の熱き戦いが始まります。この夏、中国地方を会場に開かれる全国高等学校総合体育大会インターハイ。島根県では体操競技、新体操、柔道、ボート、テニスの5種目が行われます。注目選手は、松江市で開かれた県総体テニス、開成高校2年細木さくらさん。中学時代ダブルスで全国優勝するなど、実力は全国でもトップレベル。中国総体シングルス出場を決めました。地元開催なので皆様の応援を力に優勝したいと思います。はい、細木さんは宮内理子さんとのダブルスでも出場を決めました。一方、こちらは柔道。県内にはこんな有力選手が。去年ドイツの国際大会で優勝した平田高校3年佐々木千恵さん。今年の全国高等学校柔道選手権大会2位、平田高校3年黒崎美久さん。同じ大会で5位に入った開成高校2年の松村壮介さんなど、選手層の厚い柔道、期待が高まります。個人の目標は全国大会優勝することです。島根県での目標は全員が上位入賞して島根県を有名にすることです。その他の競技では、去年の近畿総体4位、松江東高校3年山口恭平さん。体操競技は浜田高校3年伊藤ゆりやさんなど、浜田、大社、開成の体操部。新体操は開成高校。高校生アスリートの活躍に期待です。一方、こちらは新体操の会場となる松江市総合体育館。市内の高校生およそ100人が清掃しています。インターハイは出場選手だけではなく、県内すべての高校生が役割を担っています。この日は体育館周辺を清掃しました。選手とかが、まあ、気持ちよく、まあ、島根に来てスポーツしてくれたらなと。高校生によるこうした活動は、他にも大会の PR や運営の補助など、さまざまな場面で取り組まれています。高校生全員が力を合わせて島根らしいおもてなしができたらいいかなと思います。高校生が輝く中国総体、開幕が楽しみだね。もっともっと島根、出場する選手、それから運営に関わる全ての高校生が輝ける大会を目指しています。どうか皆さん、各会場に来て高校生に熱い声援をお願いします。次回は災害に備えようです。それではまた来週。